伊の国西の灰寺に一人で来い。唾隠れの薬師寺天然と申す男、折り入って話があるらしい。天然300年生きたと伝えられる不死の忍び。罠に違いありませぬ。大丈夫だ。今大御所様はこの国にあまねく光を当てようとしておる。そんな世に山奥の隠れ里などあってどうする。我ら忍びは闇に生き闇に死ぬるが定め。なれば人知れず時代の影に消えようぞ。なあ玄之介。やはり死ねぬか。さすがは甲賀最強。さような術か。それでも死ねぬわ。化け物。毒の息を吐く女に化け物呼ばわりとはの。お前の術などすでに見切っておるわ。我らの世は終わったのじゃ。かげろうとか言ったな。わしを殺せるか。生まれ変われば忍びになるな。わしを終わらせてくれ。
かけろ。